基本的には従業員が主役の会社ですね。運命の出会いというかね、そこから始まったということですね。一つの品物をみんなで作り上げていこうっていうその風土がもともとあったんですね。お家の持っているいいものをさらに発展をさせながら次の世代につないでいくっていうのが私のですね、今課せられた責務だと思ってるんですね。視野を広く持って社会に役立つ製品をですね、できればいいなというふうに思ってます。